ブラッドフォード・フィリップ、ブラッド・デルソンは、アメリカのミュージシャンで、リード・ギタリスト。ロックバンド、リンキン・パークのメンバーとして知られる。カリフォルニア州、アゴーラ生まれ。ユダヤ系アメリカ人、UCLA 卒。ブラッドは、アゴーラ高校時代に、様々なバンドでプレイしていたが、特に親友のロブ・ボードンと結成した、レラティブ・ディグリーでの活動は著しい。 レラティブディグリーは、間もなくして解散したが、すぐに、高校の同級生であり、親友のマイクシノダと、リンキンパークの前身である、スーパーゼロを結成。さらに、ブラッドが、UCLA 時代に部屋を共有していた、フェニックス、マイクが、アートセンターカレッジオブデザインで知り合っていた上半、オリジナルボーカリストのマークウェイクフィールドが加わって、ゼロとなる。 その後の詳細は、リンキンパーク来歴を参照。バンドの活動では、プロダクションや作曲にも参加している。ゼロ時代にリリースした、ハイブリッドセオリー EP では、マイクと6曲を、プロデュース。2002年のリミックスアルバム、リアニメーションでも、随所のプロデュースに加わっている。2007年の、ミニッツ・とミッドナイトでは、ギターソロを発案し、数曲でプレイしている。 2009年の映画、トランスフォーマー、リベンジ主題歌の、ニューディバイドでは、作曲に加わっている。2002年には、マイクシノダと共同で、リンキンパーク自身のレーベル、マシーンショップレコーディングスを立ち上げた。バイオグラフィーアットオールミュージック。ありがとうございます。